はい、本日はですねこちらのノースフェイスのまたカバンになってるんですけど GR ランバーというカバンを紹介していきたいなと思います。でこの GR ランバーってあんまり聞いたことない方多いと思いますし、それこそノースフェイスのこういうカバンやったら、まあ、例えばグラニュールとかスイープっていうのは有名やったりしてて、まあ、ここにスイープがあったりとか、あとまあこういうグラニュールってよく街中とかでも見かけると思うんですよね。あ、これは見たことあるけど GR ランバーは知らんな、見たこともないなっていう感じだと思うので、まあ、これを紹介していくんですけど、これ結構機能的なんですよね。で、まあパッてサムネ見てもらったら分かると思うんですけど、まあ、完全防水になってるっていうのがもうこのカバンのもう一番の注目点だから、ここでもう動画が終わってもいいっていうぐらい、この注目点は何って言われたらもう完全防水ある、もうこれで終わりになってるんですけど、まあ、それで終わっちゃうとちょっとまあちょっと寂しいじゃないですか。だからまあ簡単に紹介っていうかデメリットとかも若干あったりするので、まあ、その辺をいつも通り紹介していくので、まあ、今日の流れとしては、こちらが 3.9 リットルっていう容量なんですけど、まあ、それがどれぐらいまず入るんか、そして次に特徴ですよね。防水って言ってもどういう形で防水になってるのか、で次にデメリット、ここはちょっとでも微妙なんですよねみたいな、この防水に力入れるがあまりここちょっと微妙になってるんですよみたいな話とか、で最後におすすめですよ、これはやっぱりこういう人には向いてると思いますよっていう感じで動画を進めていきたいなというふうに思いますので、早速最初は容量から見ていきたいなというふうには思います。ではですね、容量を見ていきたいんですけど、こちらがですねまず 3.9 リットルっていう容量になってて、 3.9 というまた微妙な数字になってて、 3.9 やと4でいいやんと思うんですけど、まあなんで 3.9 なのか分かりませんが 3.9 リットルということで、まあ、ボディバッグにしてはまあまあ入る容量かなというふうに思うので、まあ、他やったらですねこのノースフェイスのスイープっていうカバンが4リットルなんで、まあ、その 0.1 の差は何かは分からないんですけど、まあ、ほぼほぼ同じぐらいの大きさになってるので、あ、スイープと同じぐらいか、ほんな結構入るなっていう人もいてれば、いやスイープ自体持ってへんからこの GR ランバーやったっけな、ランバーですよね、ランバーがどれぐらい入るか分からんわという人もいてると思うので、まあ、実際どれぐらい入るんかっていうのを見ていきたいんですけども、まずですねこのジップをピュッて開けていきます。でこのジップを開けていくんですけども、他のジップっていうのはなくて、ジップに関してはこの1箇所のみ、この前の1箇所しかこのジップはありません。で入れていきたいなと思うんですけど、まあ、まず入れるとしたら皆さん まず持ってるのが財布ですよね。こういった長財布はまずすっぽり楽勝で入りますということになってて、次に入れていくのが、まあスマホですよね。スマホをパッて入れていって、で次がハンカチで、このハンカチを入れていくんですが、これは誰からもらったっていうのは前回あのグラニュールの時も言ってるんですが、これグラニュール取った後そのまま取ってますので同じものを入れていきます。でその次に、まあ、我が家では定番となりつつ、こちらポップコーンの素ですね、まあ、もしかしたらどっかでいきなりパーティーが始まる可能性があるので、こういったポップコーンも常に用意しておくということになってたり、あとそれ以外にやったらこういうウェットシートが、今とかやったらあの殺菌とかも流行ってるじゃないですか、だからちょっと菌消毒しやなあかんとかってなった時用にこれ持ってるっていうのもありやし、例えばお子さんがいてはったり赤ちゃんがいてはるんやったらこういうのは使えてるので、この辺を入れていくと、でこれだけでもまあまあパンパンに入ってるので、まあこれで十分かなとも思うんですけど、まださらにこの上の部分にも実は入ってて、何を入れるんかって言ったら、そうですよね、食のお供ということになってて、これが味付け海苔の特用って書いてますね、もみ海苔って書いてるんですけど、要は刻み海苔になってて、まあ僕らが好きな有明海のあの海苔になってるので、これが美味しいんですよね。最後はあの晩ご飯とか食べてて、おかず全部なくなって米ちょっとだけ残った時って、納豆入れるにしては米の量少ないし、あの納豆入れる時って米の量が多い方がいいじゃないですか。で納豆がちょっと少なめっていうのが一番僕は好きなんで、納豆入れるにしては米ちょっと少ないな、なんどうしようかな、でも我が家にはふりかけないしな、これ子供いてたらふりかけ買ってんねんけどな、で、まあ、ちなみに好きなふりかけはゆかりになってるんですけど、まあ、ゆかりもないし海苔玉もないからどないしようかなってなった時にこの味のりを使うので、まあ、これはもしかして誰かの家行った時も使えるかもしれないので、常に忍ばせておこうということで、こんな感じでコンパクトにして上にピュッて入れますね。でジップを閉めていくと、まあこういった感じで本当にすっぽり入るんですよね。でちょうどジャストサイズっていうことになってるので、まあ、例えば財布とかスマホとか、鍵とか入れた後にもうプラスアルファ入れたい方とかやったら、この 3.9 リットルとか4リットルのサイズ感ってもう絶妙なんですよね。でそれ以外にやったら、こういう味付け海苔とかまあ普段持っていかへんよっていう方もいらっしゃると思うので、まあ、財布鍵スマホだけ持って行って、例えば向こう出先とかで買い物した時にちょっと物入れたりとか、あとまあ例えば友達ん家行ったりとかした時にこれあげるわって言われて、なんか大量に
ミンティアもらったりとかして間接的に息臭いっていうアピールしてもらったりとかした時もこういうミンティアとかやったら10個ぐらいパンって入れたりもできるので、こう出先で荷物が増える方なんかも容量的には申し分のない容量っていうのがこの 3.9 リットルかなというふうには思います。で次はですね、どんな特徴があるんかっていうところをお話していきたいなというふうに思うんですが、まあ、特徴としてはですね、まず一つ目っていうのがこれ完全防水っていうのがもうこのカバンの一番の特徴なんですよね。でそれがどうなってるかというと、もちろんまず生地が完全に防水、それは当然なんですけど、その次っていうのがこのジップも防水仕様になってるので、このジップさえ締めてあげればどの角度から水を浴びても絶対に濡れないっていう仕様になってて、さらにこの生地と生地の縫い目のところっていうのが裏側からシームテープっていうのが貼られてるので、ここからも防水というか水が絶対入ってこないような仕様になっているので、どこから水を浴びようが、だから上からだけじゃなくて下から浴びようが横から浴びようが斜めから浴びようが、どっから浴びても水が入ってこうへんっていうのがこの完全防水の仕様ということになっています。でまあこれがもうメインの特徴かなと思うんですけど、まあ、それ以外にやったら何個か特徴はあるのでお話していくと、まずですねこれが、まあ、上でも書いてると思うんですけど日本限定モデルであるということになっているので、確かに GR ランバーってあんま海外でも見えひんなとか、海外に買い物した時にノースフェイスのアイテムとかよく見るけどこれ見たことないなっていう方いらっしゃると思うんですけど、まあ、それはもちろんそのはずで日本でしか売ってへんから、なかなか珍しいということになってて、それ以外にやったら次は軽量なんですよね。でめちゃくちゃ軽くて、これめちゃくちゃ軽いっていうのはどういうことかっていうと、ノースフェイスのボディバッグの中でも一番軽いんちゃうかっていうぐらい軽いんですよ。でさっき言ったみたいに容量はこのスイープとあんま変わらないんですよね。このスイープは4リットルでこっちが 3.9 やから、ほとんど GR ランバーとスイープの容量っていうか大きさの違いはないんですけど、重さに関してはこっちが 200g になってて、で GR ランバーに関しては 160g になってるので、もうそれこそ極端な話この小さいグラニュールよりも軽いんですよ。だからノースフェイスのボディバッグの中でも結構比較的軽い方として作られているので、防水の仕様にもなってるんですけど、さらに元々も軽量に作られているということになってます。でまあその辺がざっくりした特徴かなと思うんですけど、次デメリットっていうところに行きたいんですが、デメリットがじゃあどういうところがあるのかというと、これまず2点あるんですけど、まず一つ目っていうのが先ほど言ったみたいに軽量にめちゃくちゃ作られてるっていうのはいいことではあるんですけども、それって裏を返せば必要最低限の機能しかつけられてないんですよね。だからさっきも言ったみたいに一箇所しかジップがないので、例えば後ろとかもジップはなかったりしますし、でそれ以外にもこういう体に当たる部分のクッションっていうのが、まあ、なんか一応板みたいな若干入ってるんですけど、そのクッションって言えるようなほど入ってなかったりするので、まあ、その辺っていうのは結構軽量化で省かれてる機能というか、まあ、本来やったらここのクッションがあったりとか、ボディバッグって結構何個かジップがあったりすると思うんですけど、ジップも一箇所やし、こういうクッション性とかも省かれてたりするし、さらに生地とかも補強とかされてないので全部一重で作られてるので、まあ、その辺とかも、まあ、よく言えば軽量なんですけど、悪く言えば何て言うんですかね、その機能が省かれてるっていうのが、まあ、デメリットかなというふうに思ってるので、例えば中もそうなんですよね。こうパッて中開けてみたら大きくガバッて入れるところあるんですけど、それ以外に小分けできるところってこのメッシュの部分しかないので、このメッシュの部分に例えば小物リップ入れたりとかエアポッツ入れたりとかっていう仕様はできるんですけど、それ以外っていうのはもうガバッと入れちゃう感じになってるので、例えば 3.9 リットルもあったりするといろんな小物を入れちゃうとどこに何があるかわからへん状態にはなりやすいんかなというふうに思うので、まあその辺はデメリットかなというふうに思いますし、あともう一個デメリットとしてはですね、これ何かっていうと、これ次紐見てもらいたいんですけど、紐がですねめちゃくちゃ細いんですよね。でこれもまあ軽量で作られてるっていうところにつながるんですけど、細くてなおかつ若干チープさがあるというか、まあ、細いからチープさがあるのかわからないんですけど、これパッて見た感じ素材は一緒なんですよ。例えばグラニュールであったりスイープと素材っていうのはほぼほぼ変わらないんですけど、糸の太さというかその紐の太さがもう全く違うので、まあ、その辺とかも若干チープ感が否めへんかなという感じでは思います。で次にですね、これがおすすめの人がどんな人なんかっていうことなんですが、まあいろいろ言ったんですけど、やっぱりこれ完全防水であるっていうのがめちゃくちゃすごいなと思ってて、僕ボディバッグ結構持ってるんですけど、その中でも完全防水のアイテムってこれともう一個しかなかったりするぐらい、ほとんどってやっぱり防水じゃないんですよね。だから例えばバイク乗ってはる方とか自転車乗ってはる方とかやったら、こう雨が降っちゃうともう絶対終わりやと思うんですよ、カバンって。だけどこういう完全防水のタイプであれば、自転車乗ってる時であろうが、例えば釣りしてる時であろうが、登山してる時であろうが、そういう外にいてる時ってどうしてもこう濡れちゃう時ってあるじゃないですか。
そんな時なんかこれを持ってれば絶対濡れへんし、極端なスマホとか電子機器入れてても心配がないので、そういうのは結構ありがたいんちゃうかなというふうなもので、特に外でスポーツされてはる方とか通勤で自転車とかバイク乗ってはる方なんかにはおすすめのカバンになってくるんかなというふうに思います。でまあほんまやったらフェスとかね、いろんなイベント、キャンプとか、あと海水浴とかっていうのもあったりすると思うんですけど、まあ、いかんせん2020年の夏に関してはちょっとそういうイベントってなかなかなかったりするので、まあ、実用性を考えていくってなってくると、やっぱり通勤とかスポーツっていうのがメインになってくるかなというふうに思います。まあ、ただですね、あの値段がですね1万円プラス税ということになっているので、全然安いっていうことはないので、あの、まあ、しっかり用途のある方であれば元は取れるというか、まあ、元取れるって言ったら関西人っぽいんですけど、まあ、しっかりこう外で活動するときに使うねんとかっていう用途が明確な方やったらもうこれぴったりだと思うんですけど、まあとにかくちょっと1個欲しいなぐらいの方にはちょっと高いんじゃないかなというふうに思うので、まあその辺とかも踏まえて、なんかボディバッグ選手権ではないけど、僕が考えるボディバッグのランキング付けみたいな動画もまた作ろうと思ってますので、まあ普通に街用で使いたいとか、街用のやつ買いたいとかいう方は、まあそれをまた参考にしてもらったらいいかなというふうに思いますので、これに関してはしっかり用途が明確、特に水濡れるとか防水性が必要っていう方にはぴったりの防水バッグで、なおかつ容量もちゃんと入るっていうような感じかなというふうに思います。はい、ということでですね、最近ボディバッグとかカバンの話ばっかりしてるので、ちょっとずつですねカバンの話するのがですね慣れてきてですね、うまくなったかどうかは分からんけど、まあ慣れてはきてるんですが、そろそろまた秋冬の服も紹介しだすと思いますので、またそれも楽しみにしていただければなというふうには思います。ということになってますので、本日はですねノースフェイスの GR ランバーを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。